ご視聴いただきありがとうございます。シルバラさん、今日は何の動画なの？これは初めて見るパソコンね。はい。これは起動しなくなり、長い間そのままにしていたノートパソコンです。今日はこのパソコンをなんとか起動できないかとやってみることにしました。そうなんだ。でもなかなか難しそうですね。そうですね。では試しに電源を入れてみます。ダメですね。BIOS さえも起動しないです。何か音がしていますよ。冷却用のフィンの音だと思います。アダプターから通電はしているようです。画面には全く何も表示されないです。こんな状態なのに治るのかしら。そればかりは何とも言えません。とりあえずメモリーをチェックしてみます。まずバッテリーを外します。ロックを解除してストッパーをスライドさせてバッテリーを外し、硬くて外れないですね。隙間にナイフの先を差し込んでやってみます。もう一度。外れました。まずこちらのカバーを外してみます。シルバラさん、そうじゃないですよ。和紙に爪を引っ掛けて持ち上げるんですよ。そうそう、外れたでしょう。これが何なのかわかりませんが、カバーは外しておきます。こちらのカバーも外してみます。メモリーが見えました。こちらは何でしょう？外してみます。地デジ用の BCAS カードですね。ここはハードディスクのカバーでしょうね。カバーのネジを外します。カバーを外してハードディスクを取り出します。これかな。取り出し用のシートがあったので、それを引っ張ってハードディスクが出てきました。メモリーを見てみます。ちゃんと刺さっているようですが、別のメモリーと交換してみることにします。両サイドの金具を外側に開けば、後ろが持ち上がって簡単に外れます。別のメモリーを挿します。メモリーの切り欠き部をメモリースロットに合わせ、斜めに奥まで差し込みます。後ろの和紙を下に押して、両サイドの金具がカチッと閉じれば OK です。2枚目も同様に取り付けます。電源を入れて起動するか試してみます。
パソコンの電源スイッチを入れます。ダメですね。起動しません。メモリーが原因ではないようです。シルバラさん、ハードディスクはつけなくてよかったの？はい。ハードディスクがなくても、BIOS は起動するはずですから。そうなんだ。さて、そうなると、困りましたね。あとは、ばらして、CPU、マザーボード、コネクターの接続、あたりを見てみるしかないですね。シルバラさん、そんなことできるの？デスクトップを自作してはいましたけど、ノートパソコンを分解したことはないんです。でも、この際だからやってみましょうか。本当にできるんですか？直すのはともかく、分解するのは得意ですから。それって、自慢にならないんじゃないですか？はは、確かにそうですね。笑い事じゃないですよ、本当に、もう。ちゃんとやってくださいよ。はい、それでは、どんどん行ってみましょう。今回は、ネジが多いので、秘密兵器、笑いを使います。それは、電動ドライバーですね。これで、ネジをもどく時間が、かなり短縮できます。そうですね。これなら、ジルバラさんでも早くできそうですね。それにしても、ネジが多いですね。そうですね。全部、手でやっていたら、時間もかかるし、疲れちゃいますね。もうじき、終わります。ネジをすべてもどき終わったので、カバーを外していきます。隙間にナイフを差し込んで、こじ開け、少し開いては、隙間から中を見ています。シルバラさん、ネジが落ちていますよ。拾っておいてくださいね。リアサイドにもネジがありました。このネジも、外します。なんだか、危なそうね。手を切らないでくださいよ。前、横、後ろと見て、やってはいるのですが、なかなかカバーが外れません。まだ、ネジが残っていました。これも外します。あ、いた。気分を悪くされないように、自主規制しています。シルバラさん、やっちゃったわね。治療中です。少しお待ちください。
再開します。大丈夫なの？シルバラさん。はい、大丈夫だと思います。ここのネジも外します。本当かな？心配だわ。キーボードの下にネジがあるようなので、キーボードを外すことにしました。まず、このパネルを外します。キーボードはネジ2本で止まっているようです。2本のネジを外します。なんだか左手の指が痛々しいわね。キーボードを外します。コードがつながっているので、そっと持ち上げます。なんか危なっかしいわね。ありましたね。このコードを外します。コードを傷めないように気をつけて、慎重にやります。抜けました。これで、キーボードが外れます。カバーを留めているネジがありました。これを外します。これで、カバーが外せます。カバーの隙間にマイナスドライバーを差し込んで、開いていきます。なかなか、うまくいきません。この際だから、液晶ディスプレイも、外すことにしました。液晶ディスプレイのヒンジとコネクターは外しました。液晶ディスプレイにつながっている、コンのパーツも、一緒に外します。液晶ディスプレイが外れました。この小さい基板も外します。やはり、まあ、当然でしょうけど、コネクターがつながっています。これですね。これを外します。
これで、この細長い基板が外せます。コードに気をつけながら引き抜きます。これで、上下のカバーが外せそうです。途中ですが、痛めた指も気になりますし、まだ、かなり時間がかかりそうなので、あとは、次回にさせていただきたいと思います。シルバラさん、お大事にね。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録と高評価、よろしくお願いいたします。